どうもこんにちは、大塚です。今日も動画を見ていただいてありがとうございます。今日はニコンから新しく発表された ZF というカメラについてお話をしていきたいなと思います。で、今日なんですけれども、いつもスペックとか、細かい機能についてお話をしていることが多いんですけれども、今日はどちらかというと、ゆるいちょっと雑談のような形でいろいろ思うことをお話ししていきたいなと思っております。よかったら最後までご覧ください。はい、ということで早速お話をしていきたいなと思うんですけれども、今回ニコンから ZF というミラーレスカメラが発表されました。もともとニコンには ZFC という APS-C サイズのクラシカルなデザインのカメラがあったんですけれども、それのフルサイズバージョンというような形で今回発表されています。で、スペック簡単にご紹介していければなと思うんですけれども、フルサイズで2400万画素のミラーレス一眼カメラになっております。中身は Z9、Z8 と同じ XSpeed7 という画像処理エンジンが搭載されています。これによってオートフォーカスの精度、被写体認識機能っていうのもやっぱり最新の機能と同レベルになっているので、めちゃくちゃ使い勝手がいいんじゃないかなとは思いますね。いろいろ言いたいことはあるんですけれども、やっぱりこの ZF というのは、昔のフィルムカメラ FM2 であったりとか、あとは FM2 をモチーフに発売がされていた ZFC、 ここら辺をなぞらえたようなカメラになっています。前回の動画で僕はソニーから富士フイルムにカメラを変えましたという形で、ソニーと富士フイルムを使っているような形でお伝えしていることが多いんですけれども、実はソニーの前はニコンの D800E という一眼レフを長く使っていまして、でこのあたりで割とニコンの操作性っていうところはすごく気に入っていました。で、 Z シリーズですね、ミラーレスに移ってからは、そんなにこう使った経験はないんですけれども、 Z6、Z7 あたりから若干やっぱり画質がすごく綺麗っていうような印象はあったんですね。ただ Z シリーズってどうしてもかなりこう業務用途みたいな見た目で、グリップがすごく深いですし、今までのニコンのフィルムカメラであるとか、クラシカルな印象っていうのは全くなかったので、僕はやっぱりカメラの見た目っていうところもすごく重視はするので、ニコンではなく富士フィルムを選んだっていうところはあるんですけど、今回の ZF に関してはヘリテージデザインっていうふうに公式も言われていて、やっぱりニコンの伝統的なクラシカルなデザインっていうところを踏襲したモデルになっています。ぶっちゃけめちゃくちゃいいカメラだなと思っていて、正直見た目でも8割買いかなと思っています。で、やっぱり富士フイルムに変えたばかりっていうところもあって、僕はまだまだこちらの XH2S を使い続けようかなと思うんですけれども、正直結構揺らいでる部分があります。じゃあ今回はなぜそのニコンの ZF に対してすごくこう魅力的に感じているかっていうところをお話ししつつ、今後のカメラ選びであるとか、写真体験っていうところについても少しお話をできればなと思っています。もともとニコンは ZFC というミラーレスカメラ、 APS-C センサーのカメラはあったんですけれども、その前ですね、一眼レフ時代は DF というかなりクラシカルな見た目のカメラもあったんですね。で、僕はもともと D800E という一眼レフも長く使っていたんですけれども、それと兄弟機の D800 ですね、それと中身がほぼ同じの DF という一眼レフもありました。これも富士フィルムと同じように ISO とかシャッタースピードをダイヤルで操作するようなクラシカルなデザインだったんですけれども、やはり DF っていうのは一眼レフっていうところもあって、ちょっとボディのサイズが結構厚かったんですね。で、 ZFC が発表されてミラーレスに移ったっていうところで、よりフリンジバックが短いクラシカルなデザインを再現しやすくなったっていうところはあるんですけれども、 ZFC の場合は APS-C センサーっていうところもあって、かなりこう無理してちっちゃいボディにいろいろクラシカルなデザインを詰め込んだっていう印象がありました。で、今回 ZF が発表されてから、やはりボディのデザインっていうところにすごく注目がいくと思うんですけれども、めちゃくちゃかっこいいです。で、特に今回一番注目されているのがダイヤルですね。このあたりが真鍮で作られているんですね。で、やっぱり使えば使うほど塗装が剥がれていって、でその傷さえもすごく愛おしいような、素材なんですけれども、ニコンは公式の発表では塗装技術的には剥がれることはないっていうふうに謳ってはいるんですけれども、やっぱり真鍮が使われているダイヤルっていうだけあって、やっぱりこうすごく愛着の湧くような、ボディになっています。で、端的にいいところと、少し気になるところというか、こうだったらいいなっていうところもお話ししていきたいなと思うんですけれども、まずいいところは先ほどもお伝えしているように完全に見た目ですね。
でカメラの見た目って、まあ、ぶっちゃけ撮れる絵に関係ないっていう風に言われてたりするんですけれども、僕はめちゃくちゃ大事だなと思っていて、富士フイルムのカメラがすごくこう魅力的だなと思っていた理由って、やっぱりこうクラシカルなデザインでこう持ち歩く時にやっぱりこう自分のファッションの一部になるっていうところがすごく強いなと思っていたんですね。でソニーのミラーレス一眼を長く使っていた時って、どうしてもやっぱり業務用途っていう印象がすごく強くてですね、まあ、結構その無骨なデザインもすごくこう好きって言われてる方も多いのであれなんですけれども、僕の好み的にはやっぱりシャッタースピードとか ISO っていうのをダイヤルで操作をする楽しみっていうところとかですね、あとはカメラのクラシカルなデザインっていうところがやっぱりこう持ち出しやすくなるっていうところにつながってくるので、持ち出す頻度が増えるっていうことはやっぱりこう撮影のシーン、撮影の機会により多く出会えるっていうところで、ここはすごく重要だなと思っています。で今回の ZF もやっぱりデザインがめちゃくちゃかっこいいので、ぶっちゃけこのデザインだけで乗り換えたいなっていう気持ちも出てきてるくらい、あのすごくいいカメラなんじゃないかなと思っています。あともう一つ注目されているのが、動画と写真の切り替えのレバーがあるんですけれども、そこにもう一つモノクロ撮影に切り替える機能というのも割り当てられています。で今回の ZF やはりモノクロで撮ってほしいというニコンの思いがすごく伝わるようなカメラになっているんですね。で同じピクチャーコントロールのモノクロであっても、モノクロームとあとはフラットモノクローム、あとディープトーンモノクロームっていう形で、撮影シーンとか撮りたい絵に合わせてモノクロが3段階用意されています。で僕は写真と映像を両方撮るっていうところもあって、いつもは写真とあとは動画のスペックについて触れることが多いんですけれども、今回はあえて触れたくないなと思っていて、というのも、ぶっちゃけめちゃくちゃすごいんですよ。写真の機能も十分ですし、特に動画ですね、今回10ビットの 4K60p の撮影も可能なカメラになっているんですね。ただ今回の ZF を買われる方とか、ZF に興味を持たれる方って、どちらかというと写真ユーザーの方が多いんじゃないかなと思っていて、で今回バリアングル液晶でもありますし、あとは先ほどもお伝えしたように 4K の 60p とか、あとは 10ビットの撮影は可能なんですけれども、わざわざこの ZF で自撮りであるとか、動画の撮影をする方ってそんなにいないんじゃないかなと思うんですよね。なので個人的にはこの動画の機能をそぎ落としてでも、まあ、写真とかに特化してほしかったなっていう気持ちは若干あったりします。特にスチルキーの場合はバリアングルよりもチルト液晶の方が撮影のテンポも速くなりますし、光軸がずれないっていうところがあるので、ここはちょっと賛否両論分かれるところなんじゃないかなとも思います。で動画の部分でもう少しだけお話しするとしたら、 4K の10ビットの撮影ができるというところなんですけれども、10ビットにも422の10ビットと420の10ビットがありまして、今撮影している XH2S とか、あとは前に使っていた α7-4、 あとは α7-S3 とかは422の10ビットを撮影することができるんですね。でこれによってより色情報の多いダイナミックレンジの広い映像を撮影することができるんですけれども、今回の ZF の10ビットに関しては420なので、若干そこまでめちゃくちゃダイナミックレンジが広い絵が撮れるっていうわけではないんですね。なのでまあぶっちゃけ映像も撮れるよっていうカメラではあるんですけれども、この ZF に関しては写真ユーザーこそ買うべきカメラであるのは間違いなさそうですね。で今の時代、写真と映像のハイブリッド機っていうのがすごく主流かなと思っていて、やっぱり写真機と動画機で分けて買うっていう人って、まあ、本当にプロユースの方とかだと多いと思うんですけれども、やっぱりハイアマチュアとかやっぱりミドルクラスの人って1台で両方済ませたいっていう、僕もそうなんですけれども、1台で両方済ませたいっていう方が多いんじゃないかなと思います。やっぱりこの ZF に関してはめちゃくちゃ尖ったカメラであってほしくて、やっぱりもう動画ほとんど撮れなくてもいいから、写真体験、写真の撮影体験に集中できるカメラっていうぐらいで良かったんじゃないかなと正直思っています。で競合となってくるのは富士フイルムとか、あとは写真でいうとライカですね。ライカ買いたいけどやっぱりちょっと値段的に厳しいよっていう方に関してはめちゃくちゃ刺さるカメラなんじゃないかなと思います。でさっきお伝えした通り、富士フイルムユーザーですね。富士フイルムの、まあ、唯一の欠点というか、唯一の気になるところってセンサーサイズが APS-C であるっていうところだと思うんですね。で色味に関しては僕めちゃくちゃ満足してますし、特に今回の XH2S に関しては動画も問題なく撮れるっていうところではあるので、特に不満もないんですけれども、やっぱりステップアップというか、
フルサイズにしてみたいっていうユーザーって富士フイルムの使用者の方って結構多いんじゃないかなと思うんですよ。でそんな中今回ニコンから ZF が発表されて XT シリーズと同じようなクラシカルなデザインかつ、フルサイズセンサーを搭載しているっていうところはめちゃくちゃ魅力的なんじゃないかなと思います。あと触れておきたいところ2点あるんですけれども、まあ、1つ目としては、マニュアルフォーカスレンズを使用した場合の挙動ですね。今回すごいなと思ったのがマニュアルフォーカスレンズを装着してもやはりまあ被写体を検出することができるらしいんですね。瞳の認識とかも、まあ、もちろん AF が効くってわけではないんですけれども、例えばマニュアルでフォーカスを合わせるときに自動で瞳の方に拡大をされるっていう機能がついています。これめちゃくちゃすごいですよね。で特に Z シリーズってこのクラシカルなデザインに合うレンズがまだまだこう少ないっていうのが結構こう悩みなんじゃないかなと思っていて、僕もおいそれとこうニコンの今回の ZF に乗り換えられない理由って、ボディはめちゃくちゃ好きですしスペックもこう申し分ないんですけれども、こうじゃあレンズを何をつけるかってなった時にやっぱりこうごついレンズが多い印象があって、特に Z シリーズのレンズってかなりこう高精細ですごく綺麗な絵は撮れるんですけれども、やっぱりどうしても重くて大きいレンズが多い印象があって、で今回の ZF にそのレンズをつけるとなんかこう良さが半減してしまうみたいなことはあるんですね。でマニュアルのレンズをつけた時に被写体の認識ができるっていうことはやっぱりこうクラシカルなデザインとすごくコンセプトがマッチしてるなと思っていて、今まではソニーがオールドレンズの母艦としてすごくこう人気というか、名高い印象があったんですけれども、なんかここが取って代わられそうですよね。でもちろんソニーが悪いっていうわけでもないですし、僕もソニーの α7 III の時は、マニュアルフォーカスのレンズをつけて撮影をしていたこともあるんですけれども、やっぱりクラシカルなレンズとソニーのカメラってどうしてもこうバランスとしては、見た目のバランスとしてはそんなに良くなかったんですよ。で今回の ZF はボディもめちゃくちゃクラシカルですし、オールドレンズを装着しても機能的にも申し分ないですし、デザイン的にもめちゃくちゃマッチしているということで、ここがすごく魅力的だなと思っています。はい、あともう1点、今回手ブレ補正が、8段の手ブレ補正となっておりまして、これ今までの Z9、Z8 にもないニコンで現状一番効く手ブレ補正になっています。で僕的にはこの ZF でそれを搭載してくるんだっていうふうに驚いたんですけれども、まあ、ここからも中身の部分に関して惜しげもなくニコンの今の最新の技術を投下しているということで、見た目もクラシカルで持ち出しやすくなるっていうところもあるんですけれども、実際の撮影できる絵とか機能に関してもかなり申し分ないものとなっているので、ここは迷いなく今回の ZF を選ぶこともできそうです。今後カメラ選びをこうどういう基準でしていけばいいのかっていうところをちょっと考えてみたんですけれども、まあ、ニコンは Z シリーズっていうと Z9、Z8 っていうふうにめちゃくちゃハイスペックなカメラを出しています。でそんな中、ZF というクラシカルで撮影体験とか見た目の部分にかなりこう寄せたカメラを出してきたっていうところで、今後ですね二極化していくんじゃないかなっていうことをやっぱり思うんですね。で現状ハイエンドとかハイアマチュアとかプロユースのところで言うと、まあ、いろんな各社、カメラを出されていると思うんですけれども、やっぱりこう見た目で選ぶとか持ち出しやすいとかっていうところで選ぶカメラってやっぱりどうしてもエントリー機種に、まあ、その役割が担われることが多かったかなという印象があるんですね。で今回スペックもめちゃくちゃモリモリで、かつ見た目も一切妥協しなかったっていうような ZF が出てきたということで、これだったらプロユースでも全然問題ないですし、肩からぶら下げて日常でも全然問題なく持ち運べるよねっていうところが、今回のニコンの ZF の最大の強みかなと思うんですけれども、まあ、そのような理由でカメラを買う方が僕的には幸せになるんじゃないかなと思っています。っていうのもずっとソニーの α シリーズを使ってきて、今年富士フィルムに変えて、やっぱり一番の大きな違いって、まあ、スペックとかではなくて持ち歩いていてとか、あとはこう肩からぶら下げていて、でそれですぐにこう写真を撮影して、その撮影体験がすごく楽しいっていうのが一番大きい収穫だったんですね。でやっぱりここは前の動画でもお伝えしている通り、フィルムシミュレーションの色味であるとか、あとはカメラのそもそもボディへの愛着っていうところも大きいんですけれども、ここって結構重要なんじゃないかなと思っています。でどんなにスペックのいいカメラであっても、やっぱりこう無骨なデザインで業務用みたいなカメラだとなかなか日常的に持ち運ぼうっていう気持ちにもならないですし、やっぱりどうしても街中で構えていてもなんかこう身構えちゃいますよね、撮られる側も。
で今回のようなクラシカルなデザインとかだと見た目もすごいいいですし、肩からぶら下げていてもファッションを損なうこともないですし、ここはかなりこう万人ですね、いろんな方に刺さるようなカメラだと思っています。でそんなコンセプトのカメラって、例えば今までで言うとライカとか、あとは富士フイルムっていうところが僕の中では印象が強かったんですけれども、やっぱりここをニコンが出してくるっていうのはすごい意味があることだと思っていて、今まで FM2 とか、あとは ZFC とか、あとは DF とかですね、このあたりをしっかりと着実に出してきたニコンが今回の Z ですね、最新の Z のフルサイズのスペックを盛り込んだ形で出してくれるっていうのはかなり魅力的に見えますし、これからカメラ選びをする基準っていうのも変わってくる中で、ここはめちゃくちゃいい機会なんじゃないかなと思っています。で最近の動画、毎回最後に富士フイルムのお話を少しさせていただくんですけれども、富士フイルムからも最近 GFX100II というカメラが出まして、これは中盤のミラーレス一眼になっているんですけれども、やっぱり100万超えてくるっていうところで、正直手が出しづらい価格帯でもあると思います。で富士フイルムは今供給不足がずっと続いているので、正直 X Pro 3の後継機であるとか、あとは X100V ですね、このあたりの供給っていうのも全然ままならない状況なので、ここで新機種を望むのもなんか結構お門違いかなとも思うんですけれども、やっぱりこう現状いろいろなメーカーからクラシカルなデザインであるとか、あとはソニーでいうとスペックにこう完全に寄せ切ったようないろいろなバリエーションのカメラが発表されている中で、結構目移りしやすい年かなと思っています。で今まではソニーで言うとやっぱり自分は今富士フイルムの色味が好きですし、あとはこの撮影体験がすごい好きっていうところで全然なびかなかったですし、あとニコンの Z8 ですね、これが発表された時ももちろん機能的にも、写真と映像両方ハイブリッドで使うには正直今ぶっちゃけ Z8 が一番スペック的にはいいとは思っているんですけれども、やっぱり電子シャッターっていうところで撮影体験っていうのにフォーカスをすると少しこう劣ってしまう部分があると思っていて、ここは全然買う選択肢から今外れているんですね。ただ今回 ZF が発表されて、もちろんメカシャッターですし、クラシカルなデザインですし、中身も Z8 譲りの最新の機能を盛り込んでいるっていうところで、ぶっちゃけめちゃくちゃ今ぐらついています。で何度も言うように富士フイルムの色味がすごい好きなので使い続けようかなとも思っているんですけれども、多分この富士フイルムの色味に飽きたというか、もう満足をしてしまったら次買い替えるカメラ何かなって考えた時に、今正直 ZF が一番候補に上がっています。まあ、懸念点としては422の10ビットが撮れないというところではあるんですけれども、まあ、そこに関してはじゃあ422の10ビットか420の10ビットか、じゃあ一般ユーザーがこう分かるかっていうとそこまで分かる部分でもないかなとも思うの で今回の ZF は発売価格がだいたい30万円前後って言われてるんですね。で価格帯も今この撮影している XH2 とかなり近い価格帯なので、ぶっちゃけめちゃくちゃなびいています。なのでここに関しては、まあ、ちょっと厳しいかもしれないんですけれども、富士フイルムさんに期待したいところですね。はい、ということでここまで、ニコンの新しく発表された ZF についてあれやこれやお話をさせていただきました。もちろん実機のレビューでもないですし、一フリーランスカメラマンが、今回の新機種についてあれやこれや話してるだけの動画ではあるんですけれども、まあ、今回の ZF についてであるとか、先ほど話した富士フイルムについてですね、これについて、気になる点がある方はどしどしコメントお待ちしております。こんな感じでこのチャンネルではフリーランスカメラマンをしている僕大塚が写真、映像、カメラについてお話を緩くしていくチャンネルです。少しでもいいなと思った方は高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。それでは次の動画でお会いしましょう。